2-0、ジャイアンツがリードしてます。この放送はトミーフジゼロックスとご覧のスポンサーの提供でお送り。スポンサーです。誰が書いたシナリオでもありません。まさしく筋書きのないドラマです。この番組ではその予測のつかないドラマの完結編をこのチャンネルで皆様に最後までじっくりとご覧いただきます。すでに幕は開いています。先に点を取りましたのはジャイアンツです。落合のホームラン、これはヒットになったぞ。ドラゴンズの反撃です。ノーアウトランナーが一塁、そしてワンアウト満塁から牧原のセカンドゴロでジャイアンツが2回の表に2点を取りました。しかしその裏ドラゴンズ先発の牧原からパウエルが詰まった当たりでありますがヒットになりました。ノーアウトでランナーが一塁であります。終わり決戦です。勝った方が優勝です。史上初めての同率での最終ゲームの直接対決になりました。中日巨人の26回戦です。解説をご紹介いたします。辰川光雄さん、そして鈴木孝松さんです。よろしくお願いいたします。はい、お願いします。まず辰川さんね、はい、牧原が先発なんですが、はい、桑田説、牧原説、はい、いろいろ流れてましたね、はい、牧原できましたね、ジャイアンツは。そうですね、いろんなコンディションからいって、はい、牧原がベストだと思いますね、はいはい、この前打たれはしましたですけどね、やはり力を持ってますからね、はい。鈴木さん、はい、今中が先に点を失いましたけれども、牧原も立ち上がり決してよくありませんね。バラバラですね、ブルペンで決していいとは言えませんでしたけど、そのままですね、まだね、ただ気になりますのは1回の裏のドラゴンズの石膏です。せっかくチャンス、あ、これもどうだ、これもライセンヒットになりました。両方とも当たりはいい当たりではありませんが、ノーアウトでランナーが2塁1塁です。これはタッカーさん、相当波乱含みの立ち上がりになりましたね。そうですね、すごいんですか、これ球場の勢いでね、はい、ヒットになってるみたいですよね。今の止めたバットがヒットになってみたりとか。そういえば高木監督も言ってましたですね、こういう最終ゲームというのを本拠地でやれる有利さっていうのは絶対あるんじゃないかって辰川さん言ってましたですね、監督は。はい、全ての条件はね、中日が有利ですよ、今日は。そうですか、はい。だけど先に点を取ったのは鈴木さん、ジャイアンツだったですね。そうですね、だから、ゲームの見方としたらジャイアンツの選手というのが面白いってことですよね。そうですか、はい。2回の表にジャイアンツは落合のホームラン、その後ワンアウトからグラッテン元木の連続ヒット、そして村田フォアボールでワンアウト満塁からラストバッター牧原のセカンドゴロでジャイアンツが2点目を入れております。2対0です。ただし2回の裏ノーアウトでランナー2塁1塁でバッターボックスは7番の彦野。辰川さん、はい、牧原のピッチングなんですがね、はい、2本ちょっと不運なヒットが続きましたが立ち直りの気配はありませんか。ないですね。そうですか、はい、牧原はね、力いっぱい投げるとね、ボール見やすいんですよね、はい、だからこういうところでもう少しね迎えられたらねだいぶいいと思うんですが、はい、その雰囲気と同じような投球してますよね、はい。まあ、それにしましても歓声ともそれから悲鳴ともつかないようなすごい声が一塁側、三塁側、レフト側、ライト側から起こっております。非常な緊張感の中で始まりました中日巨人の最終ゲームです。勝った方が優勝です。勝負強い彦の登場です。ボールカウントがワンストライクワンボール。この彦野も終盤に来まして大クランプに陥りました。しかしこのところ当たりが戻ってきています。 V 選手の一人であります彦野。ドラゴンズ優勝すれば6年ぶり、ジャイアンツ優勝すれば4年ぶり、勝った方が優勝です。世紀の第1番です。波乱含みのスタートになりました。ワンツー、辰川さん、これジャイアンツが2点取った、これがジャイアンツのベンチ入りのピッチャーですね、はい、斉藤とですね、それから宮本がブルペンでピッチングを開始しております。桑田ももちろん入っています。こちらがブルペンです。斉藤と宮本、もうすでに準備に入ってます。ドラゴンズのブルペンはまだ誰も投げておりません。ワンツー、辰川さん、ジャイアンツの方はやはり早めの継投ということは十分ありえますね。ありえますよ、バッター折れた、どうだ、センター前に飛んだ、引っ張られた、当たりは3本ともどん詰まり、全部ヒットになりました。ノー
じゃちょっとこれお目にかかれないですね、こういうヒットの連打っていうのはね、まあ、さっきはジャイアンツの方にね運が向いてるなと思いましたけど、またこれコロッとねドラゴンズサイドになってますからね。そうですね、ほんと目離せないですよ。はい、達川さん3本ともどん詰まりですもんね。はい、まあ、ただあの牧原のね投球が 1,2,3 になってるんですよね。はいはい、その 1,2,3 のところへあの中日打線はもう思い切っていってますよね。はい、だから今のようなヒットが出るんですよね。早くも5本のヒットを打たれております。マウンド上の牧原、塁上ランナーが埋まりました。ノーアウトです。バッターボックスは8番の中村。大歓声が起こっています。もちろん3万5千、これはボール。全国の野球ファンの関心がこの名古屋球場に集まってます。まあ、達川さん、こういう試合っていうのはですね、はい、もうデータはもう関係ないと申し上げてもいいと思うんですが、はい、ただ一つ関係あるとするならば、はい、選手得点を取った方が絶対に有利だろうと。そうですね、はい、まあ、しかし今のチーム状態からいきますとね、鈴木さん言われたようにね、ちょうどいいハンディのような感じもします。そうですか、はい、これは詰まりました。バックネットを越えます。でその選手権を効果的にするんであれば、はい、取った後の1イニング2イニング、これだけは絶対押さなきゃいけないんですよね。そうですね、1回の裏の牧原の立ち上がりというのもピンチの連続でありました。清水にいきなりツーベース、しかし小森がバント失敗、その間に清水が飛び出しました。これでワンアウト、小森がヒット、立浪デッドボール、しかし大砲463のゲッツー、なんとかしのいだ。マウンド上の牧原、ワインドワン。サッカーさん、ボールとストライクが随分はっきりしているような気がしますね。してますね、ちょっと立ち直りは難しいような気がしますね。これそうですか、これをジャイアンツの首脳陣がベンチでどう読みますか。斉藤と宮本のピッチングはすでに始まっています。桑田ももちろんベンチに入っています。ワンツー、2点を追いかけます。これもバックネットを越えます。しかし鈴木さん、はい、野球の神様っていうのはいるもんで、ええ、公平にやっぱり見てますね。あの1回の裏のね、そうですね、ドラゴンズの隙の中、今度はドラゴンズに隙を与えてるようなね、はいはい、今のところそういう分け前は一緒ですね。そうですね、ツーツー、あーっとボールツースリー、1球ごとに大歓声が起こります。マキアラの手首は硬、はい、いですね。手首が硬いですよ、はい、いつもよりボールをがっちり握りすぎなんですよね、はい、だから手首が殺されてしまってると、まあ、無理はないかなとも言えますけど、リードしているのはジャイアンツです。2点取りました。落合の先制ホームラン、どうだ、入るか、やった、また1人帰った、1人回ってレフトがこれを球を後ろに飛ばした、レフトのグラスで守備のスワンスワンと言われましたが、あっという間の同点、大変な試合になりました。ワンヒットワンエラーです。グラスでエラーがつきました。これは三塁ランナー達川さん一度止まったんですけどね、はい、中村は見事に三遊間を破りました。これであっという間の2対2の同点です。全く予測のつかない最高のドラマになってまいりました。堀内ピッチングコーチ登場です。長嶋監督出てきました。早くもピッチャーを変えるようです。これは達川さん、今斉藤がやってますね。はい、これはもう牧原ね、立ち直るのはちょっと難しいでしょ今日は。あら、斉藤が出てきました。斉藤です。もう今日は総動員体制です。ノーアウトランナー二塁一塁です。ここでひとまずお知らせをご覧ください。大会の公式スポンサーです。ゲームは序盤から大きく動いています。大一番です。ジャイアンツが先に2点を取りました。その裏ワンヒットワンエラー、中村のタイムリーヒットで同点になりました。ノーアウトランナー二塁一塁、ピッチャーが斉藤に変わりました。バントしました、真正面だ、斉藤三塁へ、アウトだ、送りバント失敗。斉藤はこの前の10月6日のヤクルトの26回戦6回投げて112球です。これは
鈴木さん、ちょっと今中を送ってほしかったですがね。そうですね、まあ、バントするの難しいんですけどね、はい、でも斉藤は今のでもね、ちょっと慌ててボールあの掴み損なってますよね。なるほど。斉藤も心ここにあらずっていう状態ですよ、まだ。そうですね。しかも鈴木さん、10月6日のヤクルト戦、結構力投して直後のこれピッチングなんですね。はいはい、もう肩も肘もね、はい、バリバリに張ってるとは思いますけど、その辺はもう気持ちじゃないですかね。ただ辰川さん、もう130試合目ですから、はい、これは総動員体制ということを意味してますね。はい、もうこれは当然ですよ。はい、バッターボックスは1番に戻って清水、先ほどは右中間のツーベースを打ちました。ワンアウト二塁一塁です。2対2の同点。ちょっと辰川さんも予測のつかないような波乱含みの立ち上がりになりましたね。はい、そうですね。しかしね、これだけ盛り上がったらね、打ち合いになると思いますよ。はい、打ち合いになりますか、今日は。はい、昭和48年に最終ゲームで甲子園球場の阪神巨人戦、勝った方が優勝という試合がありましたが、あの時は鈴木さん、ワンサイドになりましてね、はいはい、大体この最後の試合で優勝決まるっていうのは結構ワンサイドゲームが多いんですよね。なんかそうみたいですね。ツーストライクワンボールです。斉藤が出てきました。ブルペンでは現在岡田、おそらく桑田も間もなく登場するものと思います。まあ、辰川さん、ジャイアンツの方は牧から先発、桑田ロングリリーフという筋書きをおそらく抱いたと思うんですがね。まあ、そうですね、まあ、ひょっとしたら抑えになるかもわかりませんね。はい、あ、またランナーが飛び出している。なんですかこれは、ダブルプレーになってしまいました。せっかくのチャンスですが同点でチョン。2回が終わりました。2対2です。ここに波乱含みです。3回の表のジャイアンツの攻撃ですが、今のプレーです。清水が三振、中村がこれ辰川さん飛び出してるんですね。そうですね、ちょっと考えられないですね、これは。あのワンアウトですからね、ツーアウトなら、まあ、ああいうケースはあるんですけどね。はい、まあ、ツーアウトの最も三振で終わりですけどね。あの1回のノーアウトランナー2塁で小森のバント空振りのタッチアウトってのは、これは結構よくありますけどね。はい、ありますね。ただ鈴木さん、こういうプレーが2回続きましたですね。はいはい、こういうプレーが続くとなかなか投げてる人っていうのは自分のペースに乗れることはできないですね。はい、3回の表のジャイアンツの攻撃を迎えています。2対2です。バッターは河合から、ところで今日は両軍のベンチリポーターも大変じゃないかと思いますが、これは左へ切れるでしょう。一塁側のまず試合開始前の表情などを総宮秀一アナウンサーに伝えてもらおうと思います。一塁側の総宮さん。はい、まず高木監督なんですけれどもね、今日は野球人生で最も印象に残るゲームになるだろうと、気負いというよりも清々しい気持ちだと試合前に話しました。で、真っ先にグラウンドに出てきたのは大砲だったですね。で、今中もそうだったんですけれども、全選手程よい緊張感というのが見られました。で、それもこれも徳武ヘッドによればですね、今シーズン何度も死んだ身なんだからと。これはどうでしょうか。あ、ヒットです。ノーアウトランナー一塁ですが、総宮さん続けてください。当然そういう気持ちになるだろうということも言ってましたね。それから山本雅弘のベンチに入ってますが、これは志願のベンチ入り。それからジャイアンツと牧原の先発は江崎スコアラーは絶対間違いないと読み切っておりました。そうですか。で、今日は選手点、今中よりも打線の援護だというふうに話してましたので、先ほどの同点は生き返ったと関係者が喜んで話しました。わかりました。一塁側は総宮秀一アナウンサーですが、さてジャイアンツの方はまたノーアウト一塁であります。河合がヒットで出塁しておりまして、松井落合と登場しますが、ジャイアンツのベンチの表情はどうでしょうか。フジテレビの田中亮介アナウンサーです。はい、あの長嶋監督がですね、今日ゆっくりとあの球場の方に顔を見せたんですけれども、今さらジタバタしてもしょうがないですからねと、そう言ってましたね。おっと、松井がバントした。ファールです。松井がバントしましたがファール。田中さん続けてください。表情はですね、長嶋監督比較的明るかったですね。それから原選手、ちょっとあの微熱が出てたんですけれども、まあ普段通り大丈夫ですと、こういい言葉を残してくれました。フリーバッティングでは原選手が一番当たってましたね。ということで、一塁側が総宮、そして三塁側が田中、両リポーターが興奮のベンチの表情を伝えてくれることになっています。さて、ノーアウトランナー1塁で3番の松井が、辰川さん、これ送りバントですかね。はい、
セーフティーバンド気味だったですね。そうですか、はい、サインですかね、どうなんでしょうか、考えられないですね、まあ、おっとまたバント、これは完全な送りバントだ。松井は送りバント、サインでしたね。これはサインでしたね。いやだからその前もサインでしたね。そうですね、はい、2回続いたってことはサインなんですね、はい、どうですかこういう作戦は飛鳥さん。いや僕はね、うん、今日の場合はいいと思います。もうその野球のセオリーなんかないってことですね。そうですね、とにかく勝つこと、そういうことですね、はい、しかも4番の落合が登場しますが、第1打席で右中間にホームランを打っております。第15号。吉村さん、はい、外寄りのまっすぐだろうと言って1回ロッカー引き上げました、落合選手、はい、一息入れてモニターを見て、結構飛んでるじゃないかと自分で感心してましたね、まあ、でもドームのあのツーランホームランよりは興奮の度合いが少なかったそうですね。わかりました。松井さん、やはりやるときにはこの落合はやるもんですね。やりますね、集中力ってのは素晴らしいですね、とにかく辰川さん、落合が少し当たってきたんで今の松井のバントっていうのが出てきたんでしょうね。生きてきますよね、しかしね、今の構成決められるとちょっと苦しいと思いますよ。そうですか、さっきのは少しそれより甘かったですからね、はい、ワンアウトでランナーが2塁、立ち上がりから波乱含みランナーが出ます。もうちょっと静かな立ち上がりかと思いましたが、序盤から波乱含み落ちました、ヒットになった、試合は2塁へ、これは送球の間です。落合2打点、3対2になりました。いいとこ投げてるんですけどね。そうですね、これは辰川さん、投げた方はそう間違いないでしょう。間違いないですね、はい、しかしこの今の中村のプレーは取ってたらスーパープレーですね、これ。そうでしたね、今みたいなプレーは一番難しいんですよね、これ、はい、ボールがコロコロとドラゴンズのベンチの方に転がっていきました。進塁の、送球の間に落合は2塁へ、ワンアウトランナーが2塁です。なんかみんなヒットというのはバットで打ってないっていうようなヒットですもんね。気持ちで打ってる感じですね。確かにそれは言えますね。落合も執念のヒット、これでまたジャイアンツがリードしました。そして昨日微熱を出しまして練習を休みました原です。5番に入っています。最後の試合では4番に入っていたいんだと原は言ってました。しかし5番です。このところ原のバッティングは好調です。ワンアウトランナーが2塁、ジャイアンツのチャンスが続きます。こういう時のピッチャーの気持ちの整理というのは大変ですよ。そうでしょうね、はい、先取点取られた、すぐ同点にしてくれた、よしと思うところまた取られた、これじゃ本当になんか体中が酸欠状態になってしまいますね、はい、勝川さん、これで松井の送りバントが効きましたね。はい、効きましたね、それと両軍のキャッチャーのリードに感じるのはですね、これは左へ切れます、ファールです。今のまあカーブ投げましたけどね、はい、勝負球をどうしてもね、力のある球でというような感じになってますよね。ほうほうほう、どうしてもこの大一番ということでね、力いっぱいという感じなんですけどね、はい、それがちょうど向かってくるバッターにね、合ってますね、うん、あ、そうですか。ということは鈴木さん、どっかでですね、やっぱりちょっと緩めるピッチングと言いましょうかね、はいはい、それをどうやって使ってくるかっていうのがまた今中にとってはポイントになるかもしれませんね、それで今努力しているところなんですよね、おっと抜いた球、これは決まりました。だから組み立てはしっかりしてるんですけど、はい、呼吸がしっかりしないんですね。ほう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 、だからキャッチャー受けてこのバッテリー一生懸命やってるんですけどね、このバッテリー間の呼吸という話をするとまだズレはありますよね、うん、はい、今中、中村のバッテリーです。今中は対ジャイアンツ戦、名古屋球場は11連勝中です。2-1、三遊間深いところだ、ショットにから誰、落合がスタートを受けたが三塁で止まります。ワンアウト三塁一塁です。原も何かこう当たりは先っぽで鈴木さん良くないんですが、これも執念のヒットですね、はい、まだバッターに投げさせられてますね、今中はね、はい、
牧原も今中もみんなバッターのタイミングで投げてますもんね。あ、そうですか、はい、だからバッターがよし来いと、はい、で呼吸が整ったところへさあ行きます、じゃあ行きますっていうような感じですから、はい、そういう呼吸じゃなくて、また違う呼吸を使わなきゃいけないですよね。そうでしょうね、はい、さあバッターボックス6番に入っておりますグラッテンです。打順を調べてみましたらグラッテン今シーズン6番というのは初めてです。このところ神宮球場のヤクルト戦でも8打数の5安打当たっておりますグラッテン。長嶋監督もグラッテンが当たってきたなと昨日言っておりました。そのグラッテンは今日6番、そしてサウスポーから11本のホームランを打っております。ホトーが1番です。ワンアウトでランナーが3塁1塁。鈴木さん、はい、牧原のジャイアンツの先発はこれ継投というのはありありに見えますが、はいはい、もうドラゴンズの方は今中でできたら最後までいきたいでしょうね。そうですね、今中やられたらもう終わりだっていうぐらいですから、ポーカーフェイスで投げ続けますこの今中です。ノーツーガイアフライでも追加点のチャンスを迎えていますジャイアンツです。序盤から点が動いてます。現在3対2でジャイアンツ1点リード、なおもワンアウト3塁1塁。今中苦しいピッチング続いてます。あっとこれもボールだ、ノースリーです。こういう具合に鈴木さん、ボールボールが先行する今中も珍しいですね。やはり結果が気になるんでしょうね、はい、見たいんでしょうね、早いですよね投げるのがね。あ、そうですか、はい、ノースリーになりました。現在ブルペンでは野中と佐藤が始めておりますが、高木監督は言ってました、とにかく今中のピッチングに尽きるんだとこう言ってました。佐藤野中セカンド、おゴロにした、ゲッツーになるぞ、ゲッツーダブルプレー、この回1点で取りました、この回1点取りました。3対2でジャイアンツが1点リードです。Professional Baseball Night Game マクドナルド。3回の裏のドラゴンズの攻撃が始まっています。バッターボックスは小森からです。高田順です。3回の裏のドラゴンズの攻撃は2番の小森からでありますが、達川さん、はい、先ほどの小森のプレーはなかなかいいプレーだったですね。そうですね、こんな切羽詰まった状況でね、はい、あのようなプレーができるのは小森はただもんじゃないですね。これですね、はい、これは小森打ち上げてしまいました。3塁のファールフライです。これでワンアウト。先ほどはいい当たりのライト前のヒットを打ちました小森ですが、今はサードのファールフライに倒れてワンアウトです。3回の裏のドラゴンズの攻撃が始まっています。3対2とジャイアンツが1点リード。落合の2打点目のタイムリーが出ています。バッターボックスに当たっております3番の立浪が登場ですが、先ほどはデッドボール、これが2打席目です。ワンアウトでランナーがありません。今時刻は7時を回っています。序盤からこんな立ち上がりになろうとは夢にも思いませんでした。ゲームが激しく動いています。あーっと落合一郎でした。記録はエラー。グラブがちょっと逆になりましたか。ヒットではありません、エラーです。ワンアウトでランナーが一塁。ワンアウトから立浪の一撃です。この落合、名古屋球場、落合が倒れてます。今日2打点。今形がちょっと高塚さん、はい、おかしかったですね。これね、内転筋を僕はね伸ばしたと思います。そうですか、はい、この今のプレーです。足の運びがちょっとおかしいですもんね、グラブの出し方といい、その後また滑りましたからね足が。はいはいはい、これでちょっとすぐ足を抑えてますが、右足の付け根、長嶋監督出てきました。
鈴木さん、これはちょっと苦しいかもしれませんの打ち合いはね。ですね、動きに一番大事なところですからね、はい、今日は落合は先制のホームランの後、3回にはライトのタイムリー2打点、いかにも主砲らしい活躍をしております落合ですが、長嶋監督が駆け寄ります。あ、担架が出てきました。担架が出てきました。ああ、苦痛に顔を歪めております。これはもう敵味方離れて、タスカーさん、これは落合にこのままプレーを続けてほしいという気持ちがありますけどね。欲しいですね、このいいゲームですからね、これね、はい、これからおそらく治療すると思います。ゲームが中断いたします。落合は治療するということであります。場内アナウンスがありました。土曜めいております。お知らせをご覧いただきました。落合出てきました。左足内転筋痛めたということですが、落合出てきました。これはもう敵味方分かれて、ドラゴンズファンもジャイアンツファンも拍手ですね。これね、すごいテーピングしてますね、これ。あ、そうですか。膨れてるの分かりますよ。球団は本当に何かあります。吉村さん、はいはい、あの左足のですね、内転筋を、ね、少し伸ばしたそうですね、はい、でバンテージを巻きまして、ちょっときつく締めてですね、ええ、今守備へつきました。そうですか。まあそれほど重傷ではないということです。わかりました、はい、8分間の中断がありました。落合が戻ってきました。今日2打点です。やっぱり辰川さん、はい、占領役者はね、ちゃんと舞台にはいなきゃいけないんですよね。そうですね、しかし根性ありますね。相当痛かったと思いますよ、はい、ですね、はい、おそらく痛みをこらえて一塁のベースについてるんじゃないかと思います。さあ試合が再開になります。3対2です。ジャイアンツが1点リード。試合は序盤から動きます。大変な試合になりそうです、はい、1994年10月8日世紀の第一戦です。バッターボックスは大砲。大砲も言ってました。自分の野球人生の中でもビッグスリーのゲームに入るんじゃないかと大砲は言ってました。エラーのランナーが一塁にいます。ホームラン38本、107打点、2冠は確定してます。最近打球が上がらないですよね。そうですね、はい、ヒットは打ってますけど、はい、なかなかフライにならないですね、はい、このところ5試合ホームランがないんですね、まあ、やはり鈴木さん、あの40本という一つ大きい目標があったんですが、はいはい、苦しくなってきましたね、まあ、で今日でしょうね。もう今日しかないんですから。今日しかないんですから、はいはいはい、今日じゃないです、今日しかないんですから、はい、その大砲が登場しております。今日はジャイアンツの4番バッターは落合ホームラン、それからタイムリーヒット2打点。先ほど辰川さんもブルペンで桑田が出てきてましたですね。はい、もうあの位置でもいけると思いますよ、ですね。今はピッチングを行っておりません斉藤です。斉藤は中継ぎでの登板ということになります。ワンツー、鈴木さん力んでますかね。力入ってますね。必要以上にこのね、飛ばそうと思ってますね、はい、うん、高めの球ですから。今年はこの一本足打法がドラゴンズを大きく勝利に導きました。いよいよ最終ゲームです。 2-2、 これはパー。ふと気がつきますと3回の裏です。試合開始が6時、すでに1時間を回りました。タッカーさんの予想の中にはこういう具合に序盤からもつれるという感じありました。いやー、淡々と行くんじゃないかなと思ったんですけど、やはりね、このお客さん見たらそうはいきませんね、やっぱりね、はい、もう1球ごとの大歓声です。これはボールで 2-3、一塁ランナーはエラーで出塁の立浪です。ジャイアンツは実はデータは出すのやめますが、名古屋球場でエラーがものすごい多いんです。
フルカウント2-3です。一塁へ牽制球。松口さん、非常にこの大津大荒津の面白いゲーム展開にはなりそうですね。そうですね、それだけピッチャーの安定感が、ね、ありませんからね、はい、はいはい。村田が取りました。村田が取りました。キャッチャーのファールフライ。2アウトランナーが一塁です。いかがですか、辰川さん、この大砲のバッティングは。そうですね、あ、調子のいい時ならね、ホームランしてるボールですね、はい、この前あの広島で佐藤貞夫のボール打ったボールと同じようなところのボールでしたけどね。あ、そうですか。ちょっと力みなんでしょうかね、これが。タイミング合ってないですね。タイミング合ってない、はい、まあ、ガッツキから来るタイミングのずれじゃないですか。そうですか。やっぱりそこに非常にメンタルな要素が出てるようなタイミングの狂いなんでしょうか。2アウトランナーが一塁でパウエル登場です。今日は第1打席でヒットを打っておりますが、高木監督は言ってました、今のドラゴンズの打線の中でやっぱり一番心配なのはこのパウエルであると、こう言っておりました。今日は第1打席でヒットを打ちました。1打数の1安打3割2分3厘です。実はパウエルにはもう一つ大きな目標があるんです。リーディングヒッターです。現在江藤がトップ、そして前田がこれを追っております。実は今日は江藤がスタメンで、いや江藤は出てなくてどうも前田がスタメンという形になってるみたいですよ。そうですよ、あのパウエルの、ね、ヒットでね、おそらく江藤はね、抜かれましたから、はいはい、あのピンチヒッターが何かで出てると思います。あ、そうですか、そうですか。またそういう情報も入りましたら試合がちょっと落ち着いた状況でご紹介したいと思います。ツーアウトでランナーが一塁です。パウエル、今の鈴木さんバッティングなんか見ますと、もう何が何でも右方向でもうボールに食らいついていくんだという感じのバッティングでしたね、うん、そういう感じですね、しかし斉藤も異常なほどに気を使ってるんですけど、はい、その気遣いの後ろにある体というのはついてこないですね、うん、あ、そうですか。本来の斉藤のピッチングじゃありませんか。まだまだですね、これはね。ツーアウトです。ランナーが一塁です。相変わらずの大歓声3万5000です。名古屋球場デューナッツイン。斉藤も相当疲れてると思います。10月の6日、112球を投げております。久しぶりに先日の神宮球場ではいいピッチングを見せましたこの斉藤です。ただし後半の斉藤というのは彼本来のピッチングではありません。斉藤は辰田さん13勝を挙げて以来4連敗続けてましてね、はい、まあ、結構あの勝ち星もらっててですね、リリーフに回った人を打たれたという試合は2試合ぐらいありますから、ね、ありましたね、はい、これは三振です。あ、斉藤小さくガッツポーズ、気合が入ってます。3回の裏ドラゴンズは得点がありません。3対2でジャイアンツ1点リードしています。ここまでの放送はご覧のスポンサーの提供。市現在気温が 21.8 度、湿度が 58%、 風は北の風2メートルです。現在天候は名古屋上空は曇っておりますけれども、雨の心配は全くないそうです。4回の表のジャイアンツの攻撃が始まりました。先ほどヒットを打っております元木からです。緩い球を交えてまいりました。マウンド上の今中、ワンストライクワンボール。鈴木さん、今中の方もですね、このスコアブックを除く限りですね、はい、どうもピリッとしてませんね。そうですね、特に落合に一発食らってからね、ちょっとリズム崩してますよね、はい、どうしても余分な力が入ってしまうんでしょうね。ですね。ただ表情には現れません、このマウンド上の今中です。2エンド1からです。速い球141キロ。今中は10月の2日の試合ベイスターズ戦でありますが13勝目をマークしております。今シーズンは一度左肩を痛めて登録抹消されたことがあります。
回は4回の表に入っております。風がなく蒸し暑い状態になってきました名古屋球場です。これはもう熱気という感じもいたします。バットが折れた元木セカンドゴロです。小森ワンアウトです。ランナーが3人で収まったっていうのは1回の表の辰田さんジャイアンツの攻撃だけなんですよね。そうですね、まあ、今3回終わって4回のワンアウトですけどね、もうかなり疲れてると思いますよ。あ、そうですか、はい、あの球数はそんなでもないでしょうけどね、はいはい、もう試合始まって1時間20分ですよね、この長い時間の結構疲れますよね。そうですか、なるほどね。球数は53球なんですけどもね、はい、ちょっと多いですね、はい、やっぱりこれは鈴木さん精神的な戦いというのも随分あるでしょうからね。そうでしょうね、この気持ち的な疲れというのはいつもより倍ですわね、センターバック、センターバック向こう向いた、入った、入った、ホームラン、村田10号のホームラン、右中間に飛んでいきました。村田のホームランです。珍しく村田の右中間のホームラン、2点差になりました。塚さんいかがですか、このバッティングは。素晴らしいですね、もうあの1回体前出てたんですけどね、もう1回戻ってね、はい、打ちましたね、はい、それにしても力ありますよこれ。そうですね、1回も出てるんですよ体が、出たけど、はい、バットは我慢しましたもんね、はい、そうですね。今中の鈴木さん投げた球もちょっと高かったですね。まあ高いですよね、どうも、もうね、はい、このもう僕はね今日の重圧に今中は麻痺してもいいと思うんですよ。そうですね、あんなにポンポン鈴木さん打たれる今中っていうのはちょっと最近では見られませんね。そうですね、でボール自体別に調子悪いとは思いませんからね、2回に3本、それから3回にも3本、この回にも下位打線でしたがワンアウトから村田に右中間の10号のホームランを打たれております。これで4対2と2点差になりました。ベンチで村田もあの甲子園球場の阪神戦で藪から素晴らしい土壇場のホームランを打っておりますが、ありましたね、スリーランホームランですね、後半戦ちょっと当たりが止まっております村田、リードの面でも随分言われましたが右中間のホームランで4点目、ツーアウトランナーなし、1番に戻ります。ことサウスポーから11本のホームラン、今中からも1本ホームランを打っております。この辰川さん、後藤の評価っていうのもジャイアンツの首脳陣はどうするんでしょうかね。はい、そうですね、これね、難しいところですね、掴みどころないですよね、はい、まあ、そんなことを言ってる場合じゃないんですけれども、ツーアウトでランナーありません。回はまだ4回なんです、2点差になりました。まあ、ジャイアンツの鈴木さん投手のやりくり考えますと、この2点差なんかじゃ決着つかないような試合状況になってますね、はい、それはもうそんな気持ちでいたらとんでもないことになっちゃいますよ。とんでもないことですね、はい、それでも今中から4回で4点取ったっていうのは大きな勇気になってますよ。そうですね、ベンチの前で今牧原のピッチング開始と同時に岡崎も始めております。もうバットを投げ出して動きませんでした。このね、3点差になることのホームランは辰川さん、ちょっと序盤ですが効くでしょうね。このホームランは効きました ね鈴
鈴木さん、はい、今どんな球だったんですか。いや、まっすぐだったですよね。まっすぐですか、はい、はあ、でこれで今中ノックアウトですもんね、形上ですね、5対2と3点差になりました。序盤の4回の表が終わりました。ジャイアンツが3点リードです。プロフェッショナルベースボールナイトゲーム、5対2と3点差になりましたところで、先ほど岡崎がベンチの前でキャッチボールをしておりましたが、その岡崎がサードに入って原がファーストに回りました。落合はベンチに退いております。落合はいなくなりました。ジャイアンツです。さてこの回4回の裏は三村からでやります。おとといの試合で阪神戦左中間に打ちました素晴らしいスリーランホームラン、いかにも三村らしいバッティングでありました。マウンド上は依然として斉藤です。ツーナッシングファールグラウンドに出てきました。岡崎です。ワンアウトです。吉村さん、はいはい、三塁側ですが、はい、私あの一昨日のあのスワローズ戦もですね、斉藤のピッチングあの、まあ、リポーターとして見てたんですが、はい、その時になりますとね、今日コントロールですね、キレもあるみたいですね。そうです、いいみたいですね、はい、というフジテレビの田中亮介アナウンサーのリポートが入りました。ただ辰川さん、この状況を考えますと、このままずっと斉藤を投げさせるってわけじゃなくて、はい、もう2回か3回っていう感じのピッチングなんでしょうね。いや僕はね、今まで斉藤中継ぎで何回か投げたり先発で投げてますけどね、はい、斉藤の場合はね、この点取られるまでね、僕は生かすべきだと思います、ね、そうですか、はい、そうですよね、いけるところなんですよね。そうですか、はい、斉藤は10月6日の試合で112球投げております。6回放っております。その斉藤です。吉村さん、はいはい、一塁側ですけどね、はいはい、松原から斉藤に変わりましてね、その後にストラジに聞いてみたんですけれども、まだ相手のピッチャーの状態どうのこうの言えないっていうんですね。そうでしょうね。ちょっと高いねと、高いよと、はい、落ち着かないねと、綺麗な質も少ないでしょうと、まずこの状態を出したいと苦しいってこと言ってますね。そうですか。3点差になりました。ドラゴンズのこちらはベンチです。総宮秀一アナウンサーから今リポートが入りました。吉村さん、はい、それから打ち合い情報なんですが、病院には行かずにですね、はい、アイシングして、試合を見ているそうです。そうですか、はい、ゲームセットまでにこのきちんと球場内にいるということです、はい、一度は守備につきました落合ですが、3点差になりましたところでサードには岡崎、そして原がファーストに入っています。従いまして岡崎の4番、原が5番です。これが原。どうも今の総宮リポートにもありますように、ドラゴンズの方がちょっと鈴木さん浮き足立ってるような感じがありますかね。そうですね、今中やられてるっていうのは痛いんでしょう。そうですね。ショートの後方です。河合が追ってます。これで2アウト。斉藤は変わりましてからエラーのランナー1人だけ、見事なピッチングを見せております。このマウンド上の斉藤です。なんか生きり立ってるドラゴンズ打線に対して、斉藤のこの緩いスライダーですけどね、外のね、はい、それは非常に効果大ですね。先ほどタイムリーヒットを打ちました中村、ツーアウトからの打席です。吉村さん、はい、一塁側ですけれども、はいはい、タイムリーですけれどもね、インコースのまっすぐ、でもその後が良くなかったと、あの二塁ベースの飛び出しですよね。 ありましたね、どうもあのアウトカウントを間違えたようですね。あ、そうですか。確かにタイムリーヒットを打った後、1番の清水三振の時に飛び出しましてアウトになっております。2アウトでランナーがありません。ドラゴンズは三者凡退というのが1回もありません。あ、ジャイアンツこの試合3つ目のエラー。名古屋球場でこれで14個かなんかすごくエラーしてるんですよね。そんなにやってるんですか。名古屋球場になるとエラーが多いんですよ。今日も3つ目のエラーが出ました。でこの辺りは回転は悪い
打球ですからね。そうですね、ボールに遊ばれるってことはありますわね。はい、でもすごいですね、この大事に行こうとするね、姿勢が。ツーアウトでランナーが一塁。70球です。今中に変えて代打のジェームズです。今中残念ながら4回でノックアウトという形でマウンドを去ります。この後は鈴木さん誰が行くんでしょうかね。どうでしょうね、佐藤じゃないですかね。あー、今山田が始めましたが松井岡崎と続くわけですね。一旦山田が出て、はい、その後佐藤につなぐ算段じゃないですかね。はい、ただこれはちょっとドラゴンズにとっては鈴木さん痛かったですね。痛いですね。ナインの気持ちがね、承知するのは怖いですよね。本当ですね。4回5失点での降板になりました。ジャイアンツは対ドラゴンズ戦3エラーしておりますので、これで20個目のエラー。レフトへ左に切れました。ファールです。ジェームズも鈴木さん、このところちょっと忘れられた存在になってますけれどもね、はい、でも今日の練習は触れてましたよ。そうですか、はい、またこの人代打で出てくるとよく打つんですよね。そうなんですよね、この前途中から出てきて3打数3安打ってありましたからね。ありましたね。ジェームズもちょっと去就が微妙になってまいりましたが、ツーアウトでランナーが1塁です。点差は3点、3点追いかけます。まだマウンド上の斉藤は変わってからドラゴンズ打線にヒットを許しておりません。ここまでジャイアンツのヒットは8本、ドラゴンズのヒットは6本です。2エンド1、1人3塁です。4回の裏、ドラゴンズは得点がありません。5対2です。ジャイアンツが3点リードしております。さてこの試合をちょっとおさらいしてみることにいたします。まず2回の表からです。落合ワンナッシングから、これは2球目でした。これで試合の日向が切って落とされたわけですが、これは高田さん素晴らしいホームランだったですね。素晴らしいですね。場内が沸きました。まずジャイアンツファン、そしてワンアウトからグラッテン元木がヒット、村田フォアボールで満塁になります。そしてピッチャー牧原というところでこんなプレーがありました。セカンドゴロ、カッスンズがその後小森が倒れてしまいました。この間にグラッテンがホームにいたしまして2点目が入ったわけです。5回の表のジャイアンツの攻撃を迎えます。松井からです。ピッチャーは山田です。今日の松井は2打席ヒットがありません。これが3打席目。3回にはノーアウトランナー1塁で送りバントを見せて落合につなげました。山田は24試合目。鈴木さん、これは松井岡崎まででしょうね。山田で行ってね、あとは佐藤を使うと思いますね。はい、3番に松井、今日2打点の落合はすでにベンチに退いております。左足内転筋を痛めました。ただし大事には至っておりませんで、ベンチでこの試合を観戦しているそうです。1エンド1、松井は現在ホームランが19本、なんとか区切りの20本をという気持ちがあるようです。こういうゲームでのこのワンポイント、こういう投球ってのは僕は余分な力が、ね、いっぱい入るような気がするんですよね。そうでしょうね。舞い上がった。この試合4本目のホームラン。松井区切りの20号、高々と舞い上がりました。6点目が入ります。4点差になりました。湧いているのはレフト側のスタンドです。
シーンです。勝田さん、まずこのバッティングですけどもね、今の、まあ、球種はカーブなんですけどね、はい、今まではあの腰がいけてたんですけどね、やはりこれだけの大事なゲームということでね、思い切って踏み込んで打ちましたね。そうですね、はい、鈴木さんがこのワンポイントピッチャーの大事さということを言ってたんですけどね、もうこれは重圧によるコントロールミスですよ。大変な試合ですからね。山田がワンポイントで出てきたわけですが、打たれて降板です。ゆっくりと今佐藤がマウンドに上がっております。ピッチャーはここまでの放送は自然と健康を科学するつむらとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。ホームランを打ちました松井選手です。落合、松井のアベックホームランです。マウンド上に佐藤が上がりました。佐藤も対ジャイアンツ戦は5試合目、ジャイアンツ戦で2勝しております。新しいジャイアンツキラーとも言われておりますこの佐藤。バッターボックスは途中から落合に変わりまして4番に入っております岡崎。4点差になりました。4番の5回です。4点差というのもだんだんと、達川さん、これ重くなってくるような感じはしないでもありませんね。そうですね、なんか勢いがねちょっとね、西村さん、三塁側ですね、はいはい、今あの賑やかなあのダグアウト映ってますね、そうなんですよ、あの松井ですけどね、はい、カーブ完璧に打てましたと、うん、完璧に打てましたと言ってますね、はい、長嶋監督が横でうまく後ろに溜まったねと褒めてましたね。本人も20本打ったということで、ベンチの中でガッツポーズをしてました。そうですか。これもフォアボールです。押せ押せムードのジャイアンツになってきました。ノーアウトランナーが一塁。これは鈴木さん、ドラゴンズなんとか止めなきゃいけませんね。そうですね、このままだとあれですよね、あのベンチが今日の大一番という意識が薄れてきますからね、はいはい、その辺が怖いですね。そうですね、ベンチで高木監督が映っておりました。高木監督は後半うちが追い上げたっていう感じは全然ないんだと、相手がこけてきたんだと、それで並んだと、これは神が与えてくれたチャンスであるということも言っておりました高木森道監督です。ちょっと劣勢ですがまだ5回です。何が分かるか分かりません。ノーアウトランナー1塁。バッターボックス5番に入っております原、もう体調は戻ったということを言っておりました。原もシーズン途中からの出場です。ノーアウトでランナーが1塁。ランナーを返してはいけません。ドラゴンズです。まあ鈴木さん、レフト側のスタンドだけがずいぶん賑やかですもんね、目立ってますね。目立ってますね。これはストライク。これがレフト側のスタンドです。バッターボックスは原。このところの鈴木さん、佐藤というのは比較的安定感がありますよね。そうですね、あの内容が伴ってきましたからね、これがボールワンツー。原もバントの構えを見せてます。さっきから原がバントの構えしてますけどね、これは僕、落合の欠場というのはね、はい、なお一層刺激になってこのやる気を促してるんじゃないですかね。そうですか。そう見えてしょうがないんですけどね。こちらは長嶋監督です。ワンツー、エンドランですね。エンドランですか、はい、あのどっちかが間違えたんだと思うんですけどね、これ原が間違えたと思いますよ、はい、ランナーはスタートを切っておりました。慌てて戻ります。今日は
ジャイアンツの方はホームラン構成、4本のホームラン、落合が打ちました、村田が打ちました、後藤が打ちました、そして松井も打っております。4本のホームランです。ノーアウトでランナーが1塁。原もシーズン途中からの出場ですが、辰田さん一応14本打っていいところでもホームラン打ちましたよね。そうでしょ、あなかなかね、はい、ちょっとだいぶ批判も出てますけどね、はい、この前 の神宮球場のね、どういうんですか、石井ですか、はいはいはい、石井から打ったホームランはもう素晴らしかったですね。そうでしたね、はい、一発のホームランでヤクルト戦でも試合に貢献いたしましたこの原辰徳ですが、昨日微熱を出しまして練習を休みました。宿舎で静養して今日は大丈夫です大丈夫ですと言っておりましたこの原辰徳です。トゥートゥー、ここまではジャイアンツペースで試合が進んでおりますが、なんとかここは防がなければいけません。マウンド上の佐藤、これは打ち上げております。キャッチャーのファールフライか。中村、ワンアウト。グラッテンが登場します。まあ、田塚さん、なんと言いましてもジャイアンツはコトー・グラッテンという両外人がいるんですが、はい、使ったり使わなかったりしておりましたが、はい、こういう土壇場の130試合目で長嶋監督ちゃんとコトー・グラッテン使ってきましたですね。そうですね、特にこのコトーの1番が、ね、当たりましたよね、当たりましたね。今ジャイアンツ打線の中で一番当たってるのは長嶋監督はこのグラッテンじゃないかって言ってましたね。ああその通りですよ、あのバットは、ね、よく振れてますよ、はい、オン。ワールドシリーズで満塁ホームランを持ったことがありますこのグラッテンです。ワンアウトでランナーが一塁。レフト側のスタンドだけが現在のところ勢いづいています。左中間に落ちました。強戦になってきましたジャイアンツ打線です。グラッテンは2本目のヒット、ジャイアンツのヒットはこれで10本になりました。2桁、ワンアウトランナーが2塁1塁です。タスカさん、ちょっと押せ押せムードになってきましたね、はい、今のね平凡なセンターフライのように見えるんですけどね、はい、あの思い切り打って先っぽに当たってるんですよね、そういうことであのバーウェルが1回運動下がりましたよね、はい、そういうところでやはりバットを振れてるということですよね。なるほどね、やっぱりヒットになるっていうのは芯に捉えるとか振りがいいとか何かがありますね。そうですね、偶然では出ないですよね、はい、そして元木、元木も今日第1打席でセンター前にヒットを打っております。今日スタメンに起用されました元木、今中はすでにマウンドにおりません。これはストライク。佐藤の方の鈴木さん、ピッチングはどうですか。全然そのバラバラというか、うん、まとまりはないですね。そうですか、はい、6対2、4点差、大事な佐藤のマウンド。ピッチャーライナーだ、ランナーそれぞれ飛び出します。これはゲッツーになります。松井のホームランの1点止まりですが、松井は20号のホームラン、6対2、ジャイアンツ4点リード。プロフェッショナルベースボールナイトゲーム。これは清水の一撃でした。ワンナッティングからの2球目ですが、ライトライナーでワンアウトになりました。この回は1番からの高打順です。マウンド上の斉藤は2回の途中からマウンドに上がりまして、エラー2つのランナー出しておりますが、ヒットはまだ許しておりません。ワンアウトランナーなしでバッターボックスに小森です。小森も3割バッターです。ご覧の通り第1打席でヒットを打っています。鈴木さん、この回はこの清水、小森が出塁しますとクリーンアップなんですけどね。そういうことなんですよね、そうすると斉藤のリズムも崩れてくるんだかなと思いますけど、はい、斉藤は完璧ですね、状態ね。そうですね、おそらくね、はい、
一昨日投げてますよね、で自分自身ね体を無理してるんだというね、その納得する部分があるわけですよ、今日はダメでもともとなんだと、僕その辺がねこの斉藤を楽にしてる原因だと思いますけどね。あ、そうですか。一昨日のゲームでも素晴らしいピッチングを見せましたけれども、これは新聞情報ですけれども、自ら降板を申し出たということなんですが、6回投げまして112球を放っておりますこの斉藤のマウンドでありますが、素晴らしいリリーフ日を見せています。玉本辰香さん走ってんじゃないですか。あ、走ってますよ。鈴木さんが言われてるね、軽く投げてもね、いいですよ。もう疲れてるということでね、軽く投げても球がいってますよ。そうですか、はい、2&1 ピッチャーの頭の緩く抜けてきた。ワンアウトランナー一塁でクリーンアップにつながりました。まあしかし鈴木さん、小森ってのはこれしぶといですね。そうですね、こういうゴロを転がされると苦しいですよね、回は5回の裏、クリーンアップにつながってランナーが一人出ました。スコアブックを覗いてみますとエラーのランナーもありますが、ドラゴンズは毎回ランナーです。必ずランナーを出してます。つながったのは2回だけ。今度は一塁側のスタンド、ライト側のスタンドが賑やかになってきました。バッターボックスは当たっております。立浪です。立浪がつなげば次は大砲。立浪は勝川さん2打席デッドボールとエラーで出塁してるんですが、今日は大砲が元気がありませんね、ここまでは。はい、しかしね、立浪出て 1,2 塁ぐらいになりますとね、ピッチャーの方にもプレッシャーかかりますからね。そうでしょうね、はい、ノーツー、あー振ってきましたがストライク、ワンツー。ジャイアンツのブルペンでは現在誰も投げておりません。伝統の斉藤、バッターボックスは立浪。今日は総動員体制です。勝った方が優勝の一番、終わり決戦です。ジャイアンツリード、ワンツー。鈴木さん、緩い球にやられてますね。そうなんですよね、決してその斉藤が喧嘩をやりに行かないですもんね。はい、ドラゴンズのバッターは喧嘩をやりたくてしょうがない状態ですよね。はいはい、その裏をかくような本当にね、なんかカワスピッチングですよね。どうでしょう、力みたくても力めないんじゃないですか。もう肘と肩が疲れてて、あっちゃおら、残念だこれは。あっと低いがダブルプレーになりました。これはちょっと危ない場面でありましたけれども、あ、また一人倒れてます。可愛いです、可愛いが倒れてます。ちょっと劣勢でありますけれども、ドラゴンズサイドの方で今日は名古屋市内盛り上がっておりますので、中華料理店で熱狂的な、とにかくドラゴンズファンが集合いたします中華料理店のピカイチの方にカメラが出ておりますので、ちょっと劣勢ですがカメラを切り替えてみたいと思います。川辺さん、はい、よろしいでしょうか。はい、ですね、今こちら、ドラゴンズファンのメッカとして知られております中華料理店のピカイチに来ています。もう本当にね、耳をつんだくような声援で、もう私も今何を喋ってるのか、まあ、私分かっていないような状況なんですが、もう、まあ、先ほどですね、もう本当に熱狂的なドラファンばっかりなんですけども、まあ、でもですね、先ほどちょっとイチロー選手が映りましたよね、まあ、その時もですね、大拍手が起こったんですよ。それでですね、もう、あ、400円の焼きそば食っとるんですが、まあ、やっぱりイチローは名古屋だなんて、まあ、本当に皆さんイチローを見る目も本当に温かいんですよ。ところでですね、団長、6回の表、ジャイアンツがまたチャンスを迎えています。この回先頭バッターの村田がライト前ヒット、そしてピッチャーの斉藤が送りまして、ワンアウトランナー2塁で1番の古藤です。今日はホームランを打っています。6対2と4点差。鈴木さん、これ6回に入ってきましたし、ちょっとギリギリの点差になってきましたね。そうですね、これ以上取られるとちょっと苦しいですよね。佐藤はそれだけ重要な、ね、今ポジションにいますからね。
今日はジャイアンツのヒットは11本、打てない打てないと言われておりますジャイアンツ打線でありますけれども、今日は元気です。ホームラン4本、そのうち1本打っております。このコト、ジャイアンツの打線の中で辰川さん、このコトというバッターもサウスポーに強いですし、欠かせないバッターではありますね。そうですね、左に弱い選手が多い中でね、特別左ピッチャーに強いですからね。ですね。でそのことを今日1番に起用しましたのが、先ほど辰川さんの解説にもありましたけれども、ズバリ当たりまして4回にホームランを打っています。さあ佐藤踏ん張りどころ、ワンアウトランナー2塁、ジャイアンツは2回から毎回ランナー。ベンチの長嶋監督です。長嶋監督は昨日練習6時からこの名古屋球場で行ったんでありますが、その時いよいよ国民的な行事の始まりですねと言っておりましたが、今日は全国の野球ファンの関心がこの名古屋球場に集まってます。バットが折れた、ランナーそのままです。河合はそのまま打席に入りますので大事には至っておりません。カウントは2つ、バッターは河合です。河合も3割がかかっています。回は6回の表、4点リードしております。試合開始から2時間が経過しました。ムード的には辰川さん、ちょっとジャイアンツが今リードしてるかなって感じしますね。そうですね、相当してますね。そうですね。あ、山本雅弘が今ダッグアウトで、いやブルペンで投げ始めました。もうドラゴンズの方も最終ゲームですので総動員体制になると思います。まあそれにしましてもこの最終決戦というのは辰川さん、もう思いもよらない野球界の出来事でしたですね。そうですね、でもやはりね、130試合という試合を決めた人が偉いですよね。はいはい、やはり100試合だったらもう相当早くジャイアンツが優勝してたんですが、そうでしたね、これ130試合のうまいんですね、やはり、オールスター以後のジャイアンツというのは8連敗を入れましても、どこであんな前半独走したのかという感じの長楽気味でありました。この長嶋ジャイアンツでありますが、130試合目、最終ゲーム、しかも名古屋球場の本拠地での最終ゲームです。これ一般の人も人生の教訓になったんじゃないですかね。やはりトータルで物事をね、はい、考えることで諦めてはいけないということをね教えてもらったんじゃないですか。そうですね、はい、それとあれですね、これトータルで考えますと鈴木さんね、はい、130試合、あの試合一つ勝っときゃというのはですね、これは随分あるんじゃないですかね。出てきますね、これもドラゴンズもジャイアンツの方も一緒じゃないですかね、本当ですね。長嶋監督です。まだまだ5回です。2エンド2、マウンド上は佐藤。何を思いますか、長嶋監督。もう長嶋監督の鈴木さん胸の中に、まだまだ勝ったというあれはないでしょうね。これはないでしょう、もう最後の最後の9回ぐらいないとなれないでしょうね。でしょうね、やはり斉藤がどこまで行くか、斉藤が1人でもいい2人でもいいから長く行ってくれって、それだけでしょうね。そうでしょうね。ですが 2-3 になりました。この後は松井です。もう落合はベンチに退いてます。ウェイティングサークルは松井、20本の区切りのホームランを打ちました。ドラゴンズは防戦、2&3、
松井まで回してしまいました。マウンド上の佐藤、うなずいて、これからゆっくりと松井がバッターボックスに向かいます。ご覧のように一塁と二塁にランナー、ジャイアンツも2回から毎回ランナーです。やっと最近佐藤が大胆に攻めるピッチングができてきたなっていうのはね、はい、勝つ原因なんですけど、今日のゲームは本当なんか慎重になりすぎてますね。そうですね、味が出てませんもんね、やっぱりボールが多くなってますもんね、はい、ちょっともう一つ迫力がないですね、はい、ランナーが2人います。これはストライク。松川さん、バッターボックスの松井も19号とそれから20号っていうのは全然大きく違うでしょうね。違いますね、もう全然どこじゃないですね。そうですか、はいはい、だから本人はもう、気分はもう爽快だと思いますよ。ですね。うん、確かに慎重になってます。マウンド上の松井、佐藤です。鈴木さん、ブルペンでは山本もだいぶ力が入ってきましたね。もうあの山本使ってもいいんじゃないですかね。はい、斉藤が出てるんですから。そうなんですね。左の方は鹿島、2年連続最多勝、権藤博さん以来32年ぶりはもう確定。これは辰川さん、結構試合の局面を左右する重要な場面になりましたですね。重要ですね、だからこれ打たれるとちょっとね、はい、ドラゴンズの方が苦しくなりますよね、はい、ジャイアンツとしては一気に決めたいところ。2ストライク1ボール、サードです。2人残塁、6回の表ジャイアンツは得点がありません。4点差でこれから6回の裏のドラゴンズです。Professional Baseball Night Game!4点差を追いかけてます。今日は大砲はちょっと元気がありません。しかも鈴木さん、これランナーなしで大砲という場面ですからね。斉藤は楽ですよね。ドラゴンズはきっかけ欲しいですね。そうですね。はい、これもドーンという一発でもいいと思いますしね。力んでる。もう一度今の場面、結構タツカさん思い切って振ってますよね。はい、振ってますけどね、はい、大砲のあのバットの出じゃないですね。あ、そうですか。はい、あの、片口からスパッと出るんですがね、はい、今のように下がって出ますからね、はい、あ、ちょっとしんどいですね。これもいい当たりでありましたけれども、セカンドライナーでワンアウトです。今のそのセカンドライナーです。打球がちょっとこのところは上上がらないんです。投げを上げようとするとどうしても下から出てくるっていうね、はいはい、ありますからね。自分の野球人生の中でもビッグスリーに入る大変な一番だということを言っておりましたこの大砲です。今日はバットから快音を発しておりません。さあ、パウエルです。打率が3割2分2厘、首位打者争いも実に微妙になってきました。今はしかしそれどころではありません。ワンアウトランナーなし、回は6回の裏。しかし鈴木さん、この2番手の斉藤が実によく投げてますね。本当です ね、疲れてるはずなのにね、はい、本当にあの変化球がいいですもんね。高木監督は言っていました、ここまでやってきたんだからもう負けてもいいんだという気持ちは全然ないんだと、とにかく勝たなきゃ意味がない、高木監督は言ってました。ワンツー、
し、鈴木さん、試合開始前の高木監督とかあるいは長嶋監督の表情を言いましても、はい、結構開き直ったサバサバした感じというのが出てましたですね。そうですね、内面は分かりませんけどね、顔には現れてましたけどね、腹は違うと思いますよ。そうでしょうね、はい、ただね、選手はみんな言ってましたね、こういう一番を迎えられたっていうのがすごい幸せだと。あ、それは言えますね。これは落ちました。個人的なことを言ってなんですけれども、今ので3打数2安打、3割2分4厘になりました。ちょっとこちらの方には江藤と前田の情報が入っておりませんので、分かりませんけれども。今日は広島はですね、江藤はスタメンから外れておりまして、3割2分2厘1毛、これはそのまま。それから前田の情報が入った、前田がすごい、3打数2安打打ってますね。3割2分1厘7も。おお、これはまだまだ最後の最後でちょっと分かんなくなってきましたですね。パウエルが3の2で3割2分3厘8も。今のところパウエルがトップじゃないかと思います。これはしかしまだまだ分かりません。これはしかし個人記録です。バッター二村、吉野さん、はい、一塁側です、はいはい、まずあの今日ピッチャーを援護しなければと一番言ってたのはこの二村なんですね、はいはい、それとあのスコアラー陣ですけどもね、今夜の斉藤やっぱりキレがあるということは言ってますね。そうですか。で4点差の劣勢なんですがね、はい、まだジャイアンツもね、中日がランナーを止めて長打というパターン、これはねまだまだ警戒するはずだと、そういう形に持っていきたいということを言ってますね。そうですか。でとにかくあのファーストストライクはね、ガンガン行ってほしいと、はい、そんな姿勢を見せてほしいと言ってますね、はい、でじゃあベンチのムードもそう暗くなってるわけじゃありませんね。そういうことですね、はい。総見アナウンサーのリポートが入りました。ワンアウトでランナーが一塁、バッターボックスは二村キャプテンです。キャプテンが後半に来て当たりが出てきております。鈴木さん、毎回ランナーなんですが、桑田が出てきましたね。毎回ランナーは出てますけど、ええ、いかんせん繋がりましたもんね。そうですね、はい、繋がったの2回だけですからね、いよいよ桑田が出てまいりました。その隣で石毛も投げてます、はい、2エンド2、あーとなんかこれはワイルドピッチでしょう。ワイルドピッチです。ランナーが二塁へ進みました。桑田がまだキャッチャー立ち上がらせたままでありますが、速い球を投げ始めております。まだ桑田のピッチングはキャッチャーを立たせたままです。右が桑田、左が石毛、今キャッチャーを座らせました。ツースリーです。ワンアウト二塁にランナーが進みました。点差は4点です。まだ6回の裏、三振です。まず今の達川さん、斉藤の球からちょっと、はい、インサイドのストレートなんですよね、はい、文句ない球ですね、はいはい、あの今桑田と石毛がやってますけどね、僕はやらない方がいいと思いますね。あ、そうなんですか。あの、はい、斉藤ね、変える状態じゃないですね、はい、あのボール向いてますしね、はい、相手のタイミング外れてますよ。そうですか。ただあの桑田と石毛がブルペンでやることによりましてね、もうおそらくしんどい思ってるはずですよ、はいはい、だから少しでもね変えてくれという気持ちが出てくるんですよね、はい、逆にあのブルペンでやらなかったらね、もうしょうがない投げようかという感じになりますよね。あ、そうですか。結構やっぱり心理面でマウンドにいますとブルペンのピッチャーなんていうのは達川さん気になるんですかね。特にここ名古屋球場は外でやってますからね。そうなんですね。よく見えますよ、あの時々ね、あの弱音を吐くピッチャーいましたよ。そうですか、はいはい、鈴木さんどうですかその点は。それはベンチであの用意しておかなきゃいけないなということでね、投げ出すんですけど、投げてる人っていうのはそう受け止め、あの止めませんからね、はい、信用がないのかなというね、勘違いが働きますからね。なるほどね。その辺なんですよね、はい、
ただですね、2回から放っておりますが、この一昨日の試合で斉藤は確かに112球でしたかね、放ってるんですよね。ですからその疲れを首脳陣が心配するというのはまたこれ一つのセンター前に出た。どうですか鈴木さん、そう悪い球でもないような気がしますね。悪い球じゃないですね、はい、だからいくら斉藤でもね、ここまで頑張っただけで上出来ですよ、はい、球威が少し落ちてくるのは当たり前だと思いますよ、さあでもドラゴンズの反撃ですよね。そうですね、アウトカウントは2つですが、バッターボックスは中村。おとといの試合で弾丸ライナーレッドスタンドホームランを打っておりますその中村です。打てば区切りの10本レッド側のいやライト側のスタンド一塁側のスタンド争点としてまいりました。ウェイティングサークルには川又、次はピッチャーのところに打順、そして山本正弘、再びピッチング開始。これがウェイティングサークルの川又です。ただし中村が繋がなければいけません。ジャイアンツのブルペンでは桑田に力が入ってきました。名古屋球場のスタンド騒然、3万5000です。勝った方が優勝、130試合目全くの同率です。ノーツーです、これはストライク。さすがと中村つなげるとこれ局面がガラッと変わってきますよね。もうこれベンチ動くかも分かりませんね。そうですね、はい、あの川端とアンダースローの、はい、まあ、サイドスローアンダースローのサイドということでね、ちょっとしたら動くかも分かりませんね、はい。ワンツー、相変わらずこのスライダーカーブは切れてます。斉藤です。なんか斉藤もあれですね、真剣に投げてるって感じがしますね、そうですね、はい、何か今日は本当に気迫が伝わってまいります。桑田は斉藤のピッチングを見守ってます。ツーツー、しかし1点止まり、6対3、3点差で終盤の3イニングを迎えます。プロフェッショナルベースボールナイトゲーム。テーマ待望夢のチームバトル。毎回のようにランナーが出ます。三者凡退は1回の表だけ、あとは毎回ランナーで埋まってます。それでもドラゴンズの得点は3点のみ、ジャイアンツは6点。バッターボックスは岡崎。長嶋監督が結構最前列の方に来てますね。バッターボックスは岡崎です。乗り出してきましたね心配で心配でしょうがないでしょ。そうなんですね。途中から出場しております。この回は岡崎からです。回は7回に入りました。鈴木さん、はい、あと3イニングですね、これは何かが起こりそうですね。まだ起こりそうですね、まだまだ動きますよ、はい、これは振りました。3球三振でワンアウト。オールスターが終わった段階でまさかまさかこういう状況になろうとは夢にも思いませんでした。130試合目の
この試合勝った方が優勝です。ジャイアンツにとりましてもあとの3回というのは実に長い長い3回になるでしょう。バッターボックスに原が入っています。原は今日3打数の1安打。こちらの方はレフト側のスタンドです。またボールが先行しています。ノースリー。これが佐藤の悪い時のピッチングです。ノースリー。ああ、ストレートのフォアボールです。またランナーが出ました。まあ、鈴木さん、よくランナーが出ますね、両チームとも、ね。だから3点目が入ったと、で追い上げムードに入ったですね、で次の回絶対に押し上げなきゃいけないという、ね、気持ちが、ね、働いてしまうんですね、それも強くね、それによるこのコントロールミスなんでしょうね、ああ桑田があれですね、ベンチの前で始めましたですね。グラッテン、これは辰田さん、次の回から行くっていうことでしょうか。ということですね。でしょうね、ベンチの前で桑田がピッチングを始めております。これは次の回から桑田が行きそうです。サードライナー一塁へ、これはセーフ。グラッテンの一撃でした。ツーアウトランナー一塁です。今の場面、先っぽサードライナー、桑田です。桑田がこれはベンチの前でピッチングを始めました。座らせています。キャッチャーを座らせています。これはもう次の回は桑田が俺が行くということでしょう。元木です。これは辰田さんも行くぞということでしょうね。行くぞということです ね。もう間違いないでしょう。はい、元木打ったレフトへ。7回の表が終わりました。6対3、ジャイアンツ3点リード。ゆっくりとゆっくりと今桑田がマウンドに上がっています。桑田があと3イニング行きます。鈴木さん、はい、このリレーはいかがですか。僕は当然だと思いますね、はい、というのはもう斉藤がね、いっぱいいっぱいですよ、はい、もう腕を振ってますけど、体も売れちゃってますからね、はい、そういう判断での交代じゃないですかね。そうですね、僕は正解だと思います、はい、何しろ一昨日の試合で112球放りましたけれども、本当に斉藤は2回の途中からよく投げました。斉藤で代打はどうやら川又のようです。先ほどから高井監督の表情が何でも映ってますけれども、非常に静かにベンチの奥でじーっと耐えてるという感じがいたします。高木森道監督、代打川又。ブルペンでは今野中がやってます。野中です。7回の裏です。徐々に徐々にフィナーレが近づいてきておりますが、その結果は誰も予測できません。まだ3点差です。ベテランの川又、2割7分2厘、ホームラン2本、ドラゴンズの代打の切り札とジャイアンツのエースの桑田の対決です。なんか気迫がこもっておりますが、松川さん、この間10月5日のこの100球投げた桑田のピッチングというのは素晴らしかったですね。あ、見ました、特にね、触れません、川又触れませんで三振。はい、どうぞ。その時はね、カーブは良かったですよ、今日はね、調子悪いですよ、はい、あ、よくありませんか。今偶然三振取りましたけどね、今のフォークボールなんですけどね、フォークボールがベルトのあたりへ今3球投げましたけどね、全部高いんですよね。そうですか。だからそういう面でどうかなと思いますけどね、はい、まあ気持ちが乗ってるからね、桑田の場合は。桑田が取りました三振はこれで182個。
セントラルリーグの奪三振王になりそうですが、清水の一撃は打ってサードゴロ、これで2アウト。防御率も4年ぶりに2点台です。今日実は個人記録のことを言ってまた申し訳ありませんが、この桑田が先発して8回3分の2をゼロで抑えますと各と防御率は全く並ぶんだそうですね、その場合は各を3分の1投げさせないといけないだろうということを試合開始前に言っておりましたが、やっぱりそういう個人の記録というのもかかっていることになります。これでおそらく各の防御率1位というのは確定的なものになったんじゃないかと思います。ツーアウトでランナーありません。さあ小森、今日は2本ヒットを打っております。毎回ランナーが続いておりますけれども、この7回で途切れますかどうか。どうですか鈴木さん、桑田のピッチングは。もう気合だけで泣いてますね。だから桑田の良さは僕は出てると思いますよ。はい、が出てきました。こういうのはもう辰川さんもこれ130試合目だから見られる光景ですね。はい、もう次々とエース級が出てきてブルペンも賑わっておりますが、辰川さんやっぱりカーブが多いんですか。あ、この前はカーブが良かったですよ。あ、そうですか。はい、今のね緩いカーブがですね、ちょうどストライクからボールへね、はい、いいとこ決まってましたよ。はい、初めての三者凡退。7回の裏、7回が終わりました。刻一刻とフィナーレが近づいています。ジャイアンツ3点リードです。プロフェッショナルベースボールナイトゲーム。今日は一塁側が総宮修一アナウンサー、そして三塁側が田中亮介アナウンサーです。上空から今熱戦が続いております名古屋球場をご紹介いたしましたが、8回9回このままフィナーレを迎えるんでしょうか。回は8回の表のジャイアンツです。1994年10月8日勝った方が優勝というこの大一番。今日ホームランを打っております村田。この回の先頭バッター村田のバットからこのところ快音が戻ってまいりました。ワンアウトです。今日は特に目立ちますね、そうですね、村田のバットの振りの良さがね、そして桑田がゆっくりとバッターボックスに向かいます。この8回9回この桑田が抑えればジャイアンツの優勝が決まるわけですが、ドラゴンズにも6年ぶりの優勝のチャンスはまだあります。鈴木さん、このマウンド上のですね野中も今シーズンカムバックしてきましてね、はいはい、よく中継ぎで頑張りましたね、まあ、頑張りましたよ、しかし、ここあと2イニング、3点負けてます、はい、奮い立たすんだったら僕は山本か角を出してほしいですね。あ、そうですか、はい、あ、なるほどね、角もやってますね今ね。あ、そうですか。辰川さんも、あ、僕は思いますね。特に僕はね、あの山本を出せばですね、中1日ですよね、はいはい、そういうことでお客がですね、ベストを尽くしてくれてるなという感じがしてまた盛り上がるんですよね、うん、なるほどね。そうするとやはりチームもまた盛り上がると思うんですけどね。そうですね、野中は決して悪いことはないんですよ、はい、そうそうそうです、これは盛り上がるっていうのは絶対ですよ、うん、そうでしょうね、はい、これは野中を非難してるわけでは決してないわけでね、チームの指揮の鼓舞という点では各家あるいは山本ではなかったかという。ワンツー、これはいい球だ。しかし野中はよく投げてます。ツーツー、ワンアウトランナーなし。1回から6回までジャイアンツは、ドラゴンズは毎回ランナーでやりましたが、7回ついに途切れました。大砲が自らベースに入ってツーアウト。
までの放送はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。登場します。ツーアウトでランナーがありません。今日はパシフィックリングの方で優勝を決めた西武のコーチ陣も偵察に来ています。イチローも先ほどのんびりと焼きそばを食べながら観戦しておりました。日本シリーズは22日から。果たしてその西武へ対戦する相手はどちらのチームでしょうか。マウンド上は野中。ワンバウンド。次の回は辰川さん、ドラゴンズは3番からなんですね。はい、立浪からですね。特に立浪は桑田に相性がいいですからね。はい、そうなんです。楽しみですね。はい、そうですね。この立浪から8回の裏の攻撃が始まるわけですが、しかし野中も気合入ってますね。鈴木さん、入ってますね。まあ、今年のね、この優秀の美といいますかね、そういうのに燃えてますね。ツーアウトでランナーがありません。ジャイアンツも1回に三者凡退がありますが、2回以降は毎回ランナー、ヒットは11本、4本のホームラン、6点。8回はツーアウトでランナーなし。空振り。8回の表、ジャイアンツは久しぶりの三者凡退です。8回の表が終わりました。6対3、ジャイアンツ3点リードしております。プロフェッショナルベースボールナイトゲーム。ついてます。ある意味でこの8回の裏が今シーズンのドラゴンズの運命を決めるかもしれません。ジャイアンツの運命を決めるかもしれません。高井監督は言ってました。1番2番これが出て立浪対抗が返すのが得点源なんだけれども、もし 1,2 番が打てないときは立浪はトップバッターであると、こう言ってました。切り込み隊長の役割もできます立浪です。8回の裏の攻撃が始まります。どうですか辰川さん、この回一つ大きな山でしょうね。あ、山ですね。これそれも立浪次第ですね。立浪次第。はい、立浪が出ないと山にはならないですもんね。そうですね。これで果たして立浪が出るか出ないか。桑田と立浪は17打数の7安打4割1分2厘、ホームランが1本1打点。そういえばこの前名古屋球場の試合ではこの立浪のホームランに桑田は一発だけで泣いたわけでしたけれどもね。どういうわけかいつも桑田は立浪に対して向きになりますよね。ああ、そうですか。はい、ある意味でこの対決は非常に大きなポイントです。桑田に相性のいい立浪です。気合が入ってますね。入ってますね。中2日前の試合では100球投げています。次は大砲です。ワンエンドワン。素晴らしい気合ですね。はい、本人もね、この前の談話でですね、連投はどうかといったときにですね、連投するために鍛えたんだと、ここまで、その言葉にはちょっとかっこよかったですね。本当ですね。サードどうだ、セーフだ。ネットスライディングの立浪も肩を痛めたか。最後の最後の試合で今日はもう傷だ。落合が倒れ、今立浪も倒れてます。ヘッドスライディング、うわーすごいですね。これは当たりはボテボテ、サードも必死になってランニングスロー。足でしょうかね。いや、
肩じゃないですか。肩ですか。あ、本当だ、肩も詰まってますね。今のプレーでお客さん泣いてましたね。あ、そうですか。はい、これは達川さん、気迫と気迫のぶつかり合いですね。すごいですね。あ、左肩押さえてます。もう執念のヒットです。これはあるいはちょっと左肩が効いたような感じなのかもしれませんが、ものすごい気迫のヒットでした。ドラゴンズのヒットも10本になりました。ノーアウトのランナーです。ランナーが出ました。8回の裏、もう素晴らしいの一言ですね。はい、これでちょっとまた球場は燃えてます。大一番です。1994年8回の裏のドラゴンズの攻撃、点差は3点。あ、ダイソーは鳥越ですね。やっぱり立浪はダメでした。その立浪の執念でヒット。さっき達川さん、何か達川さんもちょっと目を奪ってましたね。感動しましたね、あれ、はい、ベンチの中見て、そしてその後に達川さんはポツリと、いやドラゴンズはいいチームになったなとおっしゃってましたね。さあノーアウトランナー一塁で最高です。桑田の執念が勝つか、ドラゴンズの執念が逆転に持っていくのか。いよいよ大詰めの8回の裏です。ノーアウトのランナーです。鈴木さん、この回でしょうね。そうですね、最大のポイントですね、ここはね。桑田も気迫では負けてません。ノーツー、桑田の気迫、大砲の気迫、エラーもありました、凡走もありました、ボンヘッドもありました。しかし執念は素晴らしいものがあります。好ゲームです。ノーツー、ホームラン38本、7打点、堂々たる二冠王の大砲。これはもう達川さんも、とにかくジャイアンツの方は桑田に託したというところでしょうね。そうですね、しかし気迫だけでは、ね、補えない部分がありますね。そうでしょうかね。少しやはり桑田らしい手番なのではないですね。そうですか、はい、カウンターワンスリーボールが先行、詰まってます。これはライトフライになりました。ワンアウト、完全に立田さん詰まりましたね。はい、今スライダーだと思うんですがね、鈴木さんスライダーですかね。スライダーですかね。あ、もうなんで詰まったか分かんないですね、今のはね。大砲もこの打席は気合入ってましたけどね。厳しいボールじゃないですもんね、決して、はい、さあパウエルが登場します。逆で投げ続けます、この桑田。そしてバッターはパウエル、今日は 3-2。パウエル選手は現在3割2分4厘です。神宮球場の情報が入りました。前田は 3-2、 3割2分1厘7も、3割2分2厘。江藤が代打で登場、本体3割2分1厘3も。この打席で仮に凡退したとしても3割2分3厘1毛で、パウエルの首位打者がかなり濃厚になってきました。という個人記録はさておき、この打席は大事。ワンアウトランナーが一塁、これで追い込まれました。ツーストライクワンボールです。監督ベンチの後ろにいました。鈴木隆松さんから見てどうですか、今日の桑田は。
もう気迫だけですよ。気迫だけですか、はい、うん、こういう場面にうってつけの人材というか選手ですよね、はい、普通やっぱりホームグラウンドで強くて敵地で弱いというのが常識ですが、この桑田の場合は違います。敵地で非常に強いという特性があります。名古屋球場でも11勝10敗通算で勝ち越してます。名古屋球場で勝ち越すジャイアンツのピッチャーというのは非常に珍しいんです。あんまり聞いたことないです ね、はい、みんなどっちかというと苦手だ苦手だと言ってるピッチャーが多いんですけども、ツースリーです。1球ごとに大歓声、ツーエンドスリー、間合いを取ります。ジャイアンツのベンチ、長嶋監督後ろへ下がりました。腕組みです。先ほどは最前列まで身を乗り出しておりましたが、今は後ろへ下がりました。ツースリー、ランナーが3人になりました。今のも鈴木さん結構際どかったですね。まあフォークボールですよね。フォークボールですかね、投げた球種は間違ってないと思いますよ、はい、僕は今見たパウエルの方を褒めてやりたいと思いますね。あ、そうですか。さあランナーが2人埋まりました。もう一度ご覧いただきます。この桑田の脚のピッチング、桑田が今度は迎え撃つバッターは三村です。一昨日の試合で見事な先制のスリーランを打ちました三村。ジャイアンツのブルペンで石見が始めました。ランナーが2人います。一発出れば同点。また達川さんちょっと緊迫してきましたね。はい、気迫だけですからね。そうですね、なかなか、はい、これはまだまだ何が起こるかちょっと分かりません。予測のつかない試合展開になってきました。これは空振り。ブルペンでは再び矢野本が立ち上がりました。キャッチボールを返しております。ジャイアンツのブルペンは石毛です。二塁ランナーが三塁へ、二塁ランナーが三塁へ進みます。これも高田さんフォークですかね。はい、フォークボールですね、はい、記録はワイルドピッチでランナー三塁へ、一塁ランナーはそのままです。一塁ランナーは今無理でしたかね、タッカーさん。あの前へ保護しましたからね、はい、あいまいなかなか一塁ランナー行きづらいんですよ。そうですか、はい、これは外野フライでも1点のケースでやりますが、感染差ですので三村のバッティングはどうなりますか。ワンツー、鈴木さん、ドラゴンズの今の二村のパッティングなんか見てましても、もう本当に気迫と気迫のぶつかり合いのような感じしますね。それしかないですもんね、もう技とか技術以外の問題ですよね。そうですね、ツーエンドツーです。今のはタッカーさん何ですか。僕はスライダーだと思いますけど、はい、これはまたもう一球どうだ。山本ですねこれは、はい、こちらは石毛、まあ、今日 の桑田と村田のバッテリーからするとこれスライダーしか投げさせづらいですね、ここは。そうですか、はい、名キャッチャーハッカーが行ってます。2エンド2、空振り、桑田の気迫が立ちました。三村三振で2アウト。
ークだったんですね。あ、フォークですか。はい、挟んでます。これは二村を攻められないですもんね。最高のフォークボールですもん。そうでしたね。投げ終わった後の桑田の表情がまたすごいですね。はい、よくこの局面でフォークボールをあそこへコントロールできますね。はい、ツーアウト。長嶋監督今度は立ち上がりました。後ろへ下がりました。さあ彦野、彦野は今日6回にタイムリーヒットを打ってます。今日は2安打3の2。あるいはこの回が最大のポイントになるかもしれませんが、ツーアウト3塁1塁です。ブツブツと自分に言い聞かせます。相変わらずの桑田。彦野、見事にカムバックしました彦野。こちらは桑田、たくさん随所にこの何て言いますか、プロとプロとの対決というシーンが見られますね。そうですね。立浪の肩を痛めての執念のヘッドスライディングでこの回は始まりました。ワンエンドワン、追い込まれました。鈴木さん、桑田というピッチャーも大したもんですね。そうですね、本当にだから使いたくなるんですよね、こういうところで。アウトカウントは2つです。ツーアウト。必死になって声援を送ります3万5000。今一瞬の静寂です。桑田すごいですね。そうですか。今の2-1の場面でですね、はい、セットを長く持ってるんですよね。これができるったらやっぱりそんなもんじゃないですね。ああそうですか、はい、あそこで間を取るというのはなかなか難しいんですか。セットに入ってですね、バッターのどういうんですかね、集中力がちょっとかかってというんですか、硬くならすんですよね、肩を。はいはいはい、はい、そういうことで普通は 1-2-3 の感じで投げるんですが、はい、かなり長く持ってましたね今。ああそうですか。これはボール。どうですか鈴木さん、その辺は。そう言う通りだと思いますよ。はい、こういう場面だったら自分 の, この好きなように自分のタイミングで投げたいですからね。それを殺してくるんですからすごいですよ。はい、やっぱりバッターもそこでおっと思うわけですね、その一瞬の間合いに対してね。広島の江藤はね、はい、バッターボックスを外しかけて時に投げたことがありましたよ。はあ、あと1イニング、9回の表のジャイアンツの攻撃であります。このままナイター中継を続けさせていただきます。なおゴールデン洋画劇場ホームアローンは時間を変更してお送りいたします。野中が2イニング目です。高さん、この8回の裏の攻防というのは結構大きな意味を持ってくるような気がしますね。はい、ワイルドピッチで1・3塁になりましたよね。はい、1点でも入っていくとまた9回に面白かったんですけどね。そうでしたね。鈴
鈴木さん、彦野の一撃もそう悪い当たりじゃなかったですもんね、もう突きだけですもんね、なるとね、はい、何でしょうか、審判小林武二さんが私どもの方を見てるんでしょうかね、何でしょうか、ちょっと2階席ですか、2階席の方で何かちょっとトラブルがあったようで審判の方から注意がありました。一瞬私どもが睨みつけられてるのかなと思いましたけれども、9回の表です。2番の河合からセンターへ、センターへ、入った、河合第1号、いやいやいや、入った、いや入ったのかと思いました。思わずホームランのBGも出てきてしまいましたけれども、あ、今長嶋監督抗議してますね、長嶋監督抗議してます。あながちこれは BGM も間違いじゃなかったんですね。センターへの大飛球、長嶋監督飛び出してきました。テレビ見えましたよね、入ったようにね、今一瞬私とも入ったかと思ったんですが、どうやらその上の金網に当たったんでしょうかね。これは福井さんです。もう一度ご覧いただきます。いや、河合今シーズンホームランがなかったんですが、130ゲーム目であるいはと思ったんですけれども、あ、入ってますね。これは何と表現したらいいんでしょうかね。入ってますね、てっぺんに当たって、てっぺんに当たって向こう行ってますね、向こうに当たってますね。これはビデオが見せるもので審判のジャッジというのはまたはっきりと違うんですが、もう一度すいません、見せてもらえますか。跳ね返ったボールがスクリーンに当たってるでしょう、あ、もう一度ご覧いただきます。長嶋さんは執拗に抗議をしておりますが、あれ、でも審判の人は入ってないように見えるでしょうね。ですね、これはちょっとホームランにも見えますが、審判のジャッジはホームランではありません。三塁打です。これはホームランかもしれませんね。これはちょっと分かりませんね、まあ、これはとにかく審判のジャッジがスリーベースヒットですので、まあ、みんなが納得したからいいんじゃないですか。そうですね、長嶋監督も引っ込みました。ノーアウトランナーが三塁です。130試合目での第1号のホームランはなりませんでした。河合バッターボックスに松井です。ここで1点入りますと勝川さん、ちょっと決まっちゃうかもしれませんね。はい、僕はまあね、采配を生む言うよりもね、はい、山本正弘はね、ジャイアンツのピッチャーはみんな中1日中2日で来てるわけですからね、はい、やはり山本正弘もね、出るべきですよね。そうでしたかね。内野は前進守備です。もう1点はちょっと致命傷になりかねません。点は取らせないという内野シフト、極端な前進守備です。3塁に河合がいます。3塁打のバッターです。この1点はこのゲームを大きく影響します。そのためにも苦しいですけど、の中踏ん張んなきゃいけませんもんね。そうですね、はい、逆境に耐え抜いてまいりましたこの野中。ワンエンドワン、ものすごい前進守備。これはバックネットを越えます。いよいよ大詰めに近づいてまいりました。フィナーレが近づいてきております名古屋球場です。しかし長嶋監督の鈴木さん、ものすごい勢いで飛び出してきましたね、ベンチからは確認できたんじゃないですか、センターまで行っちゃいそうな勢いでしたもんね。そうだったですね、今日区切りの20号のホームランを打ちました松井。いやいや、落合も今日はホームラン、そして2打点。落合はすでに退いてます。野中2エンド1です。ああ、惜しい球だ。気合が入ってます野中。
声を出しました。かつての甲子園のヒーローです。ちょっとでも野手の間を抜けたらこれはヒットになります。極端な前進守備です。ツーツー、空振り、野田が踏ん張りました。ワンアウトです。フォークボールですね。そうですね。今日の試合見てますと、辰田さん、野球ってのはやっぱりあれですね、精神力と言いましょうか。ありますね、メンタルのものがものすごく大きいですね。はい、まあ、山本とか核を使わないのは、世の中の精神力にかけてるかもわかりませんね、高木さん。そうですね。はい、岡崎です。まだワンアウト、ランナーが三塁です。外野フライでも1点が入ります。まだ内野は前進守備。落合は手に退いてます。左足の付け根、内転筋を痛みました落合。今日はまさに死闘です。立浪も左肩相当痛めたんじゃないでしょうか。吉村さん、はいはい、一報が入りましてですね、かなりベンチに入っても痛がっておりまして、はい、左肩脱臼という情報が入りました。やっぱりそうですか。それで今元に戻すということでですね、一生懸命肩を入れている状態です。わかりました。総見アナウンサーのリポートです。左肩脱臼のヒットでした。岡崎、野中、3万5000のどよめきです。1球ごとに起こります。9回の表裏の攻防で決着がつくのかどうか。長嶋監督は落ち着きません。鈴木さん、野中も頑張ってますね。いいですね、この迫力があるってのがいいですね、はい、負けてないですもんね、試合はすでに3時間を超えました。6時に始まりましたこの世紀の第一戦、最終ゲーム130試合目、勝った方が優勝は9回の表裏で果たして決まりますかどうか。ワンツーです。ファーストゴロだ。三塁ランナーそのまま、ツーアウト。その真正面、これはもう野中の気迫が抜けさせないんですよ、打球を。そうですね、はい、ノーアウト三塁で3番4番ですから、徳川さん、はい、ジャイアンツとしてはもう何としても追加点取りたい場面ですもんね。そうですね、これ取らないとちょっと嫌なムードですよね。そうですね。ジャイアンツの方は原、普通の守備体系に戻りました。投げる方も投げる方ならば、原も気合を込めて満身の力を込めて振りました。野球はやっぱりこれ、タッカーさん、130試合こういう気迫でやってほしいですね。いや、持たないでしょ。絶対持たないでしょ。持ちませんか。はい、しかし、野中今シーズン一番いいピッチングしてんじゃないですか。あ、そうかもしれませんね。はい、立ち上がりました。ゆっくりと桑田立ち上がります。
ります。ツーナッシングです。まさに気迫のピッチングです。今シーズン待望の一勝はなりませんでしたけれども、セーブを挙げました。じゃあ気持ちの乗り方というのは桑田以上と言ってもいいですね。そうですね。中村のサインを受けます。ランナーが三塁にいます。ブームと言われました。今年でありますけれども、野球も捨てたもんじゃありません。素晴らしい気迫と気迫のぶつかり合いです。130試合目の大一番、9回の表、2アウトランナーが3塁、原と野中、点差は3点です。になりました。これとにかくこの場面で達川さん、はい、原が打つか打たないかで9回の裏の感じがだいぶ違ってきますね。全然違いますね、まあ、この野中の気迫のピッチングでですね、かなり盛り上がってると思いますよ。そうですね、はい、次の打線はドラゴンズは下位打線、中村からになります。そしてピッチャーのところで代打1番につながってきます。2番、いや原も気迫がいってますね。それにしましてもベンチで長嶋監督は随分場所を変えてますね。さっきからは三塁に釘付け、長い間合いです。これを嫌いました原です。いやーすごい長い間合い。鈴木さん、ちょっとなんて言うんでしょうか、野中も2ストライク1ボールと追い込んでからのこの1球、悔いの残らない1球を探してるわけですよ。はい、レフト取った、レフトの自分の再開プレー。これは9回の裏、まだまだ分かりません。盛り上がっております名古屋球場、9回の裏ドラゴンズ、これが最後の攻撃になるのか。大一番もいよいよフィナーレ近づいてきました。プロフェッショナルベースボールナイトゲーム、いよいよ大詰めになるんでしょうか。桑田がこの回を抑えますと、ジャイアンツの4年ぶり通算36回目の優勝が決まります。長嶋監督は昭和51年52年ジャイアンツ時代2回優勝を飾っておりまして、52年以来17年ぶりの優勝ということになるわけです。この名古屋球場では1970年にジャイアンツの胴上げが1回ありました。打線がちょっと下位打線ですけれども、さっきの鈴木さん、清水のファインプレーでですね、はいはい、ちょっとまだ何かドラゴンズに
にもありそうだなという感じがするんですかね。これもベンチは湧き上がってる、当然ですよ、だからもう下位打線も上位打線もないと思いますね。はい、ワインエンドワンから3球目です。は燃えてるでしょうけども、辰川さん、この桑田のピッチングですね。はい、さあどころだ、岡崎ワンアウトです。ジャイアンツの優勝は4年ぶり36回目です。セントラルリーグ、つまり2リーグ分裂以降は27回です。長嶋監督は50年から55年までジャイアンツの指揮を取っておりますが、51年52年と優勝しております。従いまして17年ぶりの長嶋監督は優勝ということになります。まだ分かりませんがワンアウト、バッターは代打の前原。9回の裏です。点差は3点。もしこれで優勝したとするならば、辰川さん、こんなに苦しい優勝はなかったでしょうね。はい、そう思いますよ。ワンボールナッシングから2球目。バットが折れた。バットが先飛んでった。ノンドに打った。一塁へ。センタースライディングアウト。ツーアウト。バットの方が先に飛んでいきました。桑田の執念ならば、一塁へ滑り込みました。全員が立ち上がっています。ジャイアンツのベンチ、4年ぶり36回目の優勝まであと1人。長嶋監督はどうしてるんでしょうか。おそらく、あ、長嶋監督ユニフォーム姿になりました。おそらく、あ、落合がいます。落合が笑ってます。こちらはジャイアンツファンです。レフト側のスタンド、バッターボックスは清水。刻一刻と今あれが近づいてきました。今のはライトの松井。これは長嶋監督、こちらは坂井監督。ドラゴンズも本当によくやりました。ドラゴンズも一度は8連敗、ジャイアンツは 10.5 差あったんです。それをここまで持ってきました。最後の最後までペナントレースを盛り上げたのは紛れもなくドラゴンズです。かつてこれほど苦しい優勝はおそらくなかったでしょう。ジャイアンツ最後まで応援します。ドラゴンズファン、長嶋監督立ち上がってます。顔には笑みが浮かんでます。こちらは桑田、原、岡崎、そして元木、落合もいます。これは途中から出場の尾形。さあ初球だ。1994年10月8日セントラルリーグ大波乱のペナントレース、同率対決は史上初めてのことであります。ドラマチックな幕切れを迎えようとしています。20本のホームランを打ちました松井。ワンナッシングから2球目です。これは外れました。ワンストライクワンボール。風はその時左から右、蒸し暑い名古屋球場です。原辰徳です。途中から出場してきました。苦しいシーズンでした。タイムはこの人桑田、ワインエンドワン、3球目です。バッターボックスは小森、第3球投げた、打った当たり、それにさーっと左切れ、ファール。長嶋監督笑ってます。長嶋監督笑ってます。立ち上がってます。胴上げの準備です。ペナントレースはいよいよフィナーレを迎えようとしています。130試合目の直接対決です。
ですか。もう試合は素晴らしかったからじゃないですかね。はい、はい、あレフト側のスタンドです。大歓喜のレフト側のスタンドです。ジャイアンツ優勝を決めました。こんな苦しい優勝はなかったでしょう。前半は 9.5 差、ジャイアンツ独走、いつ優勝するのかと言われました。こんな10月8日まで試合が続くこと自体が不思議でした。落ち合いが泣いてました。落ち合いの目が泣いてます。これも珍しい。槙原、ジャイアンツファンも泣いてます。村田、今日はホームラン打ちました。いやこの落ち合いの涙、鈴木さん、想像しませんでしたね。それだけ苦しかったんでしょうね。まもなく長嶋監督のヒーローインタビューが始まると思いますが、こちらは岡崎です。キャプターも高田さんもこういうシーンは何度も経験されたと思いますけど ね、 そうですね、経験されてるだけにこの気持ち分かるでしょうね。分かりますね、今年特に、ヒーローインタビューが始まるようですね。まず長嶋監督です。それでは長嶋監督にお話を伺います。監督、おめでとうございます。ありがとうございます。胴上げの時ってのはどんな気持ちでしたですか。これもやはり嬉しいですよね。言葉には表せないくらいの、何か宙に舞うということがありますけど、しばらく体験させていただきましたね。本当に嬉しかったです。それにしても今日はシーズンを本当に象徴するような、すごいゲームでしたですね。そうでしたですね。かなりやはり、内容といいですね、投手といいね、大変な両軍ともまさに1年のトータルをこのゲームでね、決着をつけるということで、かなりファイター出ておりましたけど、うちの選手は今日は燃えてましたね。はい、まずホームランで幕開け、はい、それも落合選手、そして松井選手もホームラン打ちました。そうでしたね、はい、そうでしたね。やっぱり打つべき、クリーンアップも期待に応えたし、同時にそれに応えるようにディフェンスの面でね、牧原はちょっと立ち上がりの調子を見ましたけども、2番手の先頭がですね、あそこまで踏ん張ってくれとはですね、予想外でした。神宮のね、ピッチングから見ますと、まさに斉藤がですね、神宮の思いを挽回し、そしてうまく桑田にですね、投手指導に今日はスイッチされましたね。そういった非常にラッキーな面もあったんですけど、本当にピッチャーもですね、この集大成だったかなっていう感じですね。これはもうこの、9月の後半から10月にかけましてね、うちのやはりセールスポイントといいますか、売り物の3本柱をですね、今日はもうフルに使おうということをやってきましたからね、本当に期待によく応えてくれました。戦い終わってこの130試合、しかし苦しいシーズンだったんじゃありませんか。振り返ってみますとね、その苦しさだとか、大きな試練だとか、特に9月から10月にかけて約40数日の、いわば低迷期がありましてね、多くのファンの方々に大変ご心配かけちゃいまして、非常に皆さんに申し訳なかったんですけども、今日のこの最後の勝利でね、皆さんに多少は、少しはお返しできたかなと。ただ問題はね、まだもう一つ今月の後半に大きな山残ってますからね、まだまだこれからがようやく日本選手権に出るチャンスをいただいたわけですから、これからがもう勝負です。はい、この日本シリーズは西武との対決になりました。そうですね、西武は何と言っても名手だし、5年連続チャンピオンを取っているチームですからね。ですから、うちの選手たちとは、いろいろな面で技、あるいは体験、あるいは経験から見ますとね、若干のそういう物足りさは感じますけどね、今日のようなこういう粘りと最後まで捨てないね、精神をですね、あの短期間でぶつけてやっていきたいと思います。はい、今日球場に来れなかった、全国 の、 テレビそしてラジオを聞いているファンがいると思うんですが、監督一言お願いします。ファンの皆さんが本当に特に8月の後半から9月に低迷をし、あれだけ、前期が貯金をあったのにですね、本当に、減りながら、かろうじて振り切ったという形で、皆さんに大変、ご心配と何かハラハラドキドキさせちゃって申し訳なかったんですが、この苦しみの体験を生かして選手権の短期決戦にですね、ぶつけてやっていきたいと思います。本当に長い間ファンの皆さん、
ありがとうございました。また選手権にはよろしくご支援のほどお願いします。ありがとうございました。長嶋監督に伺いました。長嶋監督の声もだいぶかすれておりまして、この試合の凄まじさを何か物語っているような感じがいたしました。いや、130試合目辰川さん、はい、3点差ありましたけれども、はいはい、ドラゴンズも最後まで執念見せましたし、好ゲームだったですね。あ、よかったですね、本当は主力を尽くしたという感じですね、そして鈴木さん、はい、130試合目の同率優勝争いになりましたけれども、ジャイアンツが苦しみに苦しみ抜いて優勝しましたですね、はい、そうですね、だからもう喜びもひとしおだとは思いますけどね、はい、僕はドラゴンズの戦いぶりも、ね、負けましたけどね、立派だったと思いますよ。私は、ね、本当にね、はい、ドラゴンズがね、やっぱり後半辰川さんこれも盛り上げてきたところも絶対間違いないと思います、ね、はい、だから結局今日の試合見てですね、はい、優勝というのはねなかなか難しいということですよね、あれだけリードしててもなかなかできないし、今日は圧倒的に中日の方が有利じゃないかと言われながらも勝てないということでね、はい、優勝というものは簡単にできないんだなということを今日痛感しましたね。そうですね、はい、鈴木さんね、はい、ジャイアンツはとにかくまず牧原を今日先発させましたですね、つまりジャイアンツの投手起用に関してはちょっと迷いがあったと言いますかね。僕は、なかったように思いますけどね。そうですか、はい、牧原桑田どっちを取っとこうと思えば桑田を取っときたいでしょう。なるほどね、その牧原だったと思います。そしてその牧原が立ち上がりちょっと危なかったんですが、2回に出ました落合のホームラン。落合が名古屋球場この130試合目で辰川さんホームラン打つというのも何か劇的でしたね、はい、優勝の瞬間の涙を見ましてね、苦しかったんだなと思いましたね。そうですね、はい、僕は落合が打ったということが一番今の顔を攻めたような ですけど、気持ちですけどね、はい、そうですね、はい、長嶋監督がこれから祝勝会の方に向かうところです。長嶋監督の声がかすれておりましたのが今日の激闘、その凄まじさを物語っていると思います。そしてその2回に出ました落合のホームランからちょっと簡単に振り返ってみることにいたします。その落合が優勝決まった瞬間泣いていたというのは、私は長い間落合選手との付き合いがありますが初めてのことです。これがまずプロローグです。そしてこれは村田、これは4回に出ました。一度同点に追いつかれたんですが3対2とした後、そして今度は琴、4イニング目の2本目のホームランです。サウスポーに強いところ、サウスポーから12本目のホームラン、これで5対2になりました。そして5回出ました松井、これが25号、6点目。しかしその後ドラゴンズも必要に食い下がりました。毎回ランナーを出したんですけれども、これが最後のバッターになったわけです。桑田歓喜のガッツポーズ、松井が駆け寄ります。そしてベンチから総出、長嶋監督、これはレフト側のスタンドです。で、私ども昭和63年あのドラゴンズが優勝しました時にドラゴンズファンが金網を越えてグラウンドに乱入いたしまして、ヒーローインタビューもセレニーも何もできなかったんですが、それを非常に心配しておりましたですが、今日は実に整然とドラゴンズファンもジャイアンツの優勝というものを祝っておりました。これもまた一つ鈴木さん嬉しかったですね。そうですね、まあ、主催者として非常に嬉しい現象だったですね、はい、さあ、ゴールデン洋画劇場ホームアローンは9時45分からお送りいたします。なおこの名古屋球場からは36分40秒までですから、あと3分少々でお別れするということになるわけでありますが、辰川さん、はい、残り時間少なくなってきましたけれども、はい、今年のペナントレースをですね、セントラルリーグにちょっと簡単に振り返っていただけますか。あ、そうですね、巨人が独走するかと思ったんですけどね、はい、まあ、広島が頑張り、中日が頑張り、やはり優勝の難しさをね、はい、皆さんに分かってもらえただけでね、今年のペナントレースは意義があったんじゃないですか。そうですね、はい、とにかく鈴木さんね、はい、この10月にですよ、こういう試合をやるなんて誰が想像しましたか。思いませんでしたね。思いませんでしたね、はい、ただただ、ジャイアンツの手たらくってね、そればっかり攻めるわけにはいきませんよね、はいはいはい、やはりドラゴンズの頑張り、またカープの頑張りね、見逃せないと思いますよ、はい、何が起こるかわからないっていうのを教えてくれましたね。そうでしたね、はい、確かに辰川さんは元広島にいらっしゃったわけですが、はい、後半の広島もすごかったですね。すごかったですね、はい、やはりだから、結局何のために130試合戦うかということですよね、はいはい、結局
くトータルで戦ってこれだけの大熱戦になってね、そうですね、サッカー人気とかなんかいろいろ言われてましたですが、まあ、それを、まあ、覆すと言っちゃ、もちろんサッカーと共存共栄ですけれども、野球人気も辰田さん捨てたもんじゃありませんよね。そうですね、まあ、こういういい試合があるから、そういうことを言えるんでしょうけどね。はいはい、吉野さん、はいはい、高木監督の談話をお伝えします。はい、お願いします。悔いはないと、勝負は勝つか負けるかだから、そしてあの向こうはですね、運があったというよりは今日の巨人は強かった、ここまで来たということはやはり選手がよくやったということだと。なるほど。美酒を味わってほしかった、はい、まあ、しかしペナントレースは落ち着くところに落ち着いたということかなと、はい、長嶋さんの優勝で良かったじゃないですかと、はい、この辺は相手を叩いておりました。あ、そうですか。そしてこれからですね、はい、選手一人一人をねぎらいますと、うん、高木監督の人柄をですね、表すような言葉で締めてベンチを後にしました。そうですか。今日はあのベンチリポーターもですね、とにかく記者席が大変だったと思いますが、総宮秀一アナウンサー、それから田中亮介アナウンサー、本当にお疲れ様でございました。今田中亮介アナウンサーはですね、私どもに挨拶がありまして、これから多分ビールかけにね出かけていってるんじゃないかと思いますが、ご苦労さんでありました。そろそろお別れの時間が近づいてきたかということになりますけれども、鈴木さんね、はい、ドラゴンズも、もう最後の最後で言わせていただきますが、はい、本当によく頑張ったと思いますよね。そうですね、やはり諦めずにやればなるんだということは分かったと思いますよ。それだけでも大きな財産になると思います。そうですね、これで日本シリーズになりますが、巨人と西武に落ち着いたんですが、サッカーさん、この日本シリーズ簡単に一言。この苦しい戦いをね、どうあの生かすかということでね、少しジャイアンツも低迷してましたけどね、今日のような試合をやればですね、いい戦いになると思いますよ。そうですか、はい。日本シリーズは10月の22日から始まるわけであります。1994年10月4日130試合限の同率での史上初めての直接対決、ジャイアンツが見事に4年ぶり2リーグ分裂以降27回目、そして通算で36回目の優勝を決めた。最初から最後まで皆様にご紹介してまいりましたが、この辺でお別れをすることにいたします。辰田さん、鈴木さん、ありがとうございました。ありがとうございました。全国の皆様、さようなら。来週のこの時間は金ちゃんスペシャル家族対抗歌合戦2をお送りします。はい、この字をずっと見つめてくださいよ。いや、ほんまに見つめてくださいよ。